おはようございます、静岡県は裾野市にやってきました。コンコルド裾野店さんですね。今日は49番目の入場で、先着順での配布だったんですけどね、狙ってたのは最近好愛称のマッチョゼロ。座れないです。間違いなく座れないと思います。おはようございます。よろしくお願いします。おはようございます。よろしくお願いします。おはようございます。よろしくお願いします。さあ、じゃあ台を押さえに行きましょうか。早く押さえないとね、座れなくなっちゃいますんで。無理よな、いけないよね。バイオが埋まってる。番長ゼロいけないかな。サラバン2か。番長ゼロは無理。番長ゼロ無理だ。またこれちょっと前編後編いけない。アラジン演出いけない。うわー、ありがとうございます。聖夜でもいいけどな。聖夜きついもんな。ちょっとキブナ2いきますかね。それやったら、来ました。今日はコンコルド裾野店さんですね。静岡県裾野市のお店になります。キズナツ売っていきます。よろしくお願いします。まあ、朝の狙いは番長ゼロ、設置が12台だったんですけど、49番目の入場で座れませんでした。で、座れなかった時はアラジンか、まあバイオハザード7とか座れたらいいなという感じだったんですけど、ちょっとね、座りたいと思っていた機種どれも座れず、でキズナ2も今は埋まってるんですけれども、どうしようどうしようって言ってる時はまだ空いてたので、まあある程度台数がある機種を打った方が設定が入る可能性は高いかなと思いましたね。前回初めて街道日記の収録させていただいた時も、朝からかなりお客様が多くて、どれにしようどれにしようって迷った結果、座った宿命でね、あのレインボートロフィーを出せたお店なので、その最新台とか人気ナンバーワンの機種じゃなくても結構チャンスがあるという印象ですね。こちらのお店、ここもある程度の設置台数あるんで、絆が2、4、6、12台か、まあ、この中の何台かは高設定なんじゃないかと思います。ただですね、絆2は僕自身があんまり打ってない機種なので、よう分からん部分もある。ただ設定差は結構出やすい機種という印象です。開始38ゲーム投手2本での当たりですね。100枚、最初のバジリスクチャンス、青、赤、黄色、源之助でいきましょう。さあ1発目、まあ設定しさを出したいというよりも、もう純粋にバジリスクタイムをね、やっぱり取っていきたいですね。キズナ2のイメージはもう当てれば出るという台じゃなくて、やっぱ数打ち当たるで何回も AT 当選を迎えて、そのうちのいくつかが大きく伸びてくれたら、まあ、勝てるっていうイメージですね。何回当てても小さい AT を繰り返すと勝てないという、そういう印象です。おお、左の台が一発目でバジリスクタイム入った。ああ、熱くはなさそう。はい、バジリスクタイムはなしですね。さて、まだバジリスクチャンス終わってからは98ゲームと浅いところですが、巻物はこれで3回目当たってくれんかな。早めに強チェリー、なかなか当たらんな。
バリバリ強フラグというか、まあ、チャンリプ強ジェリー来てますけどね。今度は強チェリーからちょっと演出がね弱いですね。111ゲームで2回目のバジリスクチャンスは投資200枚からになります。ここも青頭 LED も青、まあさっきと似たような感じですね。778人撃破緑です。おお、全然ダメかと思いました。2回目のバジリスクチャンスからここはバジリスクタイム当選、投資200枚。よし、早かった。巻物、巻物強チェリー、巻物強チェリーみたいなね、強連役を連打してたので内部的なモードも良かったのかもしれません。よし、あとはあんまり自分の中では出せるイメージがないというか、あんまり大きな枚数出したことない AT なので、とにかく投手を抑えないと難しいと思っていましたので、ちょっと安心しましたね。あ、200枚ぐらい出てくれたらいいな、最初の AT で。単発155枚終了です。一応チャンスアップ出てますけどね、ダメなのか。2セット終了です。なんで超えれないんだろうな、ほんと続かないんですよ僕が打つと。1セット157枚、いやー頑張りましたね。529枚も出てくれました。これで終了になります。ちょっとね、おー、ちょっと1回 AT が終わった後に300超えて、その後100超えてで、結局今4スルーしてるので、もう持ちコイン残りわずかというところでしたけど、やっと行きましたね駿府城。よーし行くぞ、112ゲーム。なんか示唆が出てくれたらね嬉しいですけどね。これで今日 AT5 回目の当選になりますね。さあ出せるかどうか。決して動きは悪くなかったと思うんですけれども、やっぱ相性というか、ちょっと絆で500万以上の投資をするっていうのは取り返せる自信がなかったのでやめて、なんか小さい獲得枚数を繰り返してたんで、やっぱ一撃欲しいなと、なんかこうドキドキするような勝負したいなと、リベロに来ました。こちら打っていきます。で今白衣攻略戦が終わってすぐという状態ですね。はい、30ゲームです。630ポイント、いい出だしだと思います。もうここは700以上回すつもりでいるので、いいアイテムが取れるかどうか、通常時はじっくりゲーム数かけてね、一発で突破したいと思います。765ゲーム総投資25本から
さあ行きます、作芸攻略戦。頑張れブルー、黄色65、まあまあまあそんなもんっすね。気合を入れていきます。ここは突破してよ。65でしょ。ミミ討伐隊、あれちょっともうやばいやん。あ、赤まで行った。超えろ。あ、復活だ。よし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 、まず1戦目突破、2戦目。リカード、また耳か。苦しい。よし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 、ちょっと弱いな。ビルヘルム、あー、よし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 、2戦目突破。嘘、あー、復活復活。うおー、ちょっと、さあこれであと1戦というところまで来ました。頼むー、スバル。あー、いった。よっしゃー、よーし、これは貴重な当たりですよ。250枚以上出せれば勝ちでございます。まあ明らかに低設定なんでね、ある程度の手玉は期待できるでしょう。ここはなんかちょうだいよ、なんかちょうだいよ、そればっかりじゃ。よし、ちょっと銃は少ないって。いや、ちょっと待って、いや少ない少ない少ない。頼むよ。もう一回頼む。あー、そのあんのか。65、ちょっと弱すぎるぞ。まあ消化中にボーナス引いたりなんとか乗せたりしていくしかない。とりあえず最初のパネルがパジャマのレムなので、上乗って期待で 50%。 最初のゾーン中はね、揃わなかったんでお願い。とりあえずこれで上乗せチャンスになります。またパジャマレムが来た。いいですね。上乗せ失敗。あー、鬼奴だ。
これなんか鬼集めめっちゃ強いの来てるんで、銃の背とかじゃなくてね、ちょっと強いやつが欲しいですね。三銃の背とか。残り20ゲームというところでした、まあ、とりあえず上乗せ成功です。あ、おねだりアタック取れた、ラッキー。まあ、なかなか取れないおねだりアタックなので相当嬉しいです。これはもう一回これで直下ゾーンにもちろん入ります。残り20ゲームから。まあ、ただ AP 中のおねだりアタックはそんな乗らないんですよね。あの6のおねだりアタックみたいな感じになりがちですね。とりあえず50ゲームは取りました。ああ続いた。55。いや、これはでかいですね。55ゲーム。残り75ゲームです。やっぱね、低設定だと AT 中が楽しくなりますね。またパジャマレム、4の3でパジャマレム。そしてここビーチまで行きましたね。乗ってくれる？あ、乗った。ちょっと初期ゲームはねヒヤッとしましたけど、 AP 中めちゃくちゃいい。わあ、20も乗ってくれた。残り82ゲームです。やっぱリゼロ楽しいな。こういう、まあワンチャンですけど、やっぱり1日なんかこう当たりが引けても伸ばしきれずモヤモヤした中で最後一発こういう勝負するっていうのは、決まった時が気持ちいいですね。あー、ボーナス引けなかった。そして1250枚には届きませんでした。1076枚何もなければ終了です。終わりました。1076枚、170枚ぐらいのマイナスですね。まあでもリベロは打ってよかったと思います。これ自体はね15本使ってのこの枚数なので、コンビニステージだけ一応見るか、いや見る必要ないな、一応見よう。まあ見る必要もないか、出たからなんだって話になりますもんね。どうせ打たないのに。お疲れ様でした。はい、まあ、リベロではまくれませんでしたけど、まあ、200枚弱のマイナスということで、3機種目はですねタイムジャグラー EX 行きましょうか。538ゲームまでハマってみるんですけど、それでも今121分の1という合算ですね。さすがに500超えてるんで、そろそろ当たってくれるんじゃないかと単純にそう思いますけど、602ゲームでした。レギュラー、よしよし、 OK だ。とりあえず当てることが大事。37ゲームやった。多分これでまくったんじゃないかなと思います。さあ、というわけで、まあ、最後はねアイムジャグラー EX 流してみないとプラスかどうか分かりませんけど、まあ正直絆の後リゼロに行って、その流れってもうリゼロでまくるか、そのままリゼロも突破できずに撃沈するかのどっちかなんですけど、今日はいい方に転びましたね。よし、まくった。はい、ありがとうございます。やっぱ番長ゼロすごいっすね。まあ奥の方はサラバン2なんですけど、
出ますよね、打ちたかった。はい、お疲れ様でした。実戦終了です。まあとにかく今日は1枚でもプラスで帰れたらいいなと思いながら、まあ、前回負けてたんで今日はまあリベンジというほどじゃないですけど勝ててよかったなと思います。まあ、あとね店内の様子見ていただいたと思うんですけど、前回来た時は番長3がすごかったんですよ。で、まあ、今回は番長0にかなり固まって入ってたのかなっていう印象で、まあ、あとは、まあ、設置台数がそれなりにあるバイオハザード7とか、まあ、窓マギシリーズとかその辺も、まあ、前代とは言わずとも結構高い設定使われてるんだろうなっていう状況はあったので、次はちょっと気合を入れて朝から並びたいと思います。ありがとうございました。